ようこそお越しくださいましてありがとうございます。平八茶屋の園部と申します。よろしくお願いします。今日はうちの名物の麦飯とろろ汁、そのとろろを一つ取り上げてみたいなというふうに思います。それともう一つ、夏でございますので、皮を使った鮎ですね、鮎の背越しというものをさせていただきたいというように思います。うちで使っているとろろはこのつくね芋という芋を使ってます。このつくね芋というのはですね、山芋の一種なんですけれども、例えばその自然薯であったりとかですね、イチョウ芋、ヤマト芋とかですね、山芋にはいろんな種類があって、長芋もそうですけれども、その山芋っていう芋だけがですね、唯一生で食べることができる芋なんです。で、うちはその中のこのつくね芋っていう芋を使ってます。産地は丹波産のものを使っておりますけれども、丹波篠山のつくね芋ですね、黒くゴツゴツとした芋なんですけれども、でここからこう茎につながってるんですね。一本の茎から一個の芋ができるっていう状態です。では皮を剥いていきます。皮は結構厚く剥くんですか？そうですね、厚く剥かないとですね、こことの間にこうちょっとこう黄色いのちょっと見えますでしょうかね、白との中にまだらに黄色になっている部分、この黄色の部分っていうのがアクになりますんで、ここまでも剥き切ってしまうという感じです。でただ最初からですね、あまり厚く剥いてしまうと、もったいないですんでですね、最後にもこう黄色の部分だけをこう取っていくぐらいの感じにしておくと無駄がそんなにないかなというふうに思います。つくね芋は寝かせてらっしゃるっていうふうに伺ってたことですけど、はい、それはその時期、通年通していい状態で使えるっていうことはあるんですか？こういった芋ってそもそも保存食だと思うんですね、昔でいう。ですのでずっとこう長く置いとくことができるものだったと思うんで、秋口にですねこれ収穫をされるんですけれども、そこからこう本当にこう1年持つんですね。ですので、保存食として昔の方も食べられてたんだなと思いますし、新しい方がいいのかなって言ってですね、新芋でその取れたてすぐの芋を昔ちょっともらったこともあったんですけれども、どうもその青臭さと芋臭さがすごい立って、ちょっとアクもちょっと強い感じがしたんでね、やっぱり寝かすことにもすごく意味があるんだなっていうことは思いました。年を越してですね、春先ぐらいになってからのこうぐらい十分に寝かしてから使うのがいいのかなと私は思いますね。すごく剥くの大変そうですよね、ゴツゴツして。そうなんです、一回で剥き切ったらねすごく楽なんですけれども、なかなかそういう芋ではないですので、形状に合わせてこう剥いていくしか。これは昔の人の多分知恵だったんでしょうね。その麦ご飯っていうのはやっぱりどうしても食べにくい、バサバサとしてですね食べにくい感じのものなので、栄養価はすごい高いんですけれども、なかなか食べにくかったんじゃないかなと思います。ですのでこうしたこう山芋のすりおろしたものとか、そういったものをかけてですね食べることによって、スルスルっとこう口の中にも入ってきますし、喉越しもいいですし、なおかつそのこの山芋とろろの中にはジアスターゼという消化酵素が含まれているんで、消化にもいいんですね。そのいう意味ではそのすごく昔の人のこう知恵だったんだろうなと思いますけれども、先ほど言ってた茎につながっている部分というのは割とこれしっかりとですね取らないと、割とここがアクが強いところになりますんでですね、こうしてこう開けても割とここまだ黄色かったりしますんでですね、で最後はですねもうこのアクっていうのも完全に取り切ったら芋があんまり減ってきますんでですね、下ろすときに芋の方向をこう変えながら下ろしていくという形になっていきますね。これなんてこうかなりちょっと奥まで入り込んでるんですね。通常ここまでまだ入り込むことは少ないんですけれども、この場合はもうちょっともう割ってでもですね、こうしてこんな感じでもう皮が中まで入り込んでるんですね。こうある程度これで大体のアクの部分は取れたかと思いますので、こんな形のものにしてですね、あとは下ろしていくという形になります。こうして色が変わっていくところっていうのはアクが強いところですけども、どうしてもこの、これを取っておかないと下ろしていくときに色が変わった芋が出ていくんですね。ですので見た目は大きいですけども、結構こうしてこう削っていくと使える部分っていうのは割とこう少ないんですね。
では芋をおろしていきます。どうしてもこうあんまり強く押し付けてしまうと芋自体が割れて細かい破片がたくさん入ってしまいますので、割れないようにという言い方は変ですけども、滑らかにおろしていくという感じですね。うちの店がですね、もともと街道茶屋から発祥しておりますので、ちょうどですねここの場所というのは御所から一里の位置になってます。まあ最初の休憩地点であって、そしてもう都に入ってくる最後の休憩地点だったのがこの地です。旅人とかはですね、こう簡単にさっとこう食べてすぐに旅路につけるような、そういった食べ物っていうのはやっぱり好んだんだと思うんですけどもね。それでこの麦飯とろろっていうものを先祖が出し始めたのかなというように思います。需要もありますし、そして栄養価も高いですし、そして何よりもその先ほども言ったように消化酵素が入ってますんで、さっとこう消化をして腹持ちしないんですね。あんまりその、もたれたりとかってそういうことがないっていうことが、ですぐに旅路につけるようなそういうようなものだったんでですね、で非常に理にかなった食べ物だなというのを思います。ですので昔でいうファストフードですよね、これとろろっていうのは。これもやっぱり昔の人っていうのはそういったこう科学的なことも何もわからないままにも非常に理にかなったような食べ方をしてたんだなというのは改めて思いますね。悪いところに当たってしまうと、ちょっとこれ見えないかもしれないですけどもね、点々点々ってこう、これってやっぱこういうところに当たってしまうと出てしまうんですね。ですのでこういうのが出たらもう取り除いて、もうここの部分はもう使わないようにしないといけないのかなという、これは本当に当代のもう味付けとやり方になっていってるのかなというような気がします。どうしてもですね、使ってる食材自体の状態も変わっていってますし、人の好みというものもその時代時代によってどんどん変わっていってると思うんですね。昔から全く同じで変えずにっていうことよりも、その当代当代がいいと思うものをしっかりと出していくっていうことの方が大事なんじゃないかなというのを思います。例えば私の息子の代であったり孫の代であったりとかってすると、またそれは変わっていく時も来るのかなと思いますけれども、そこは本当にこう時代とともに変わっていくっていうことが大事なのかなというふうに思いますね。変わらないと感じてもらうために変わっていくということですかね、っていうことかなというような気がしますね。まあ、白味噌を伸ばしてるって感じですね。出して伸ばして混ざりやすくするということです。塊のまま入れてしまうとどうしてもダマになってしまいますので、これでも白味噌が溶けた状態になります。でここに芋を入れていきます。で最初はこう少しずつ出汁を入れながら伸ばしていきます。これも先ほどと同じように一気に入れてしまうとダマになってしまうので、ダマダマになるので、出汁がまずきれいに芋の中に入り込むように、これでこう出汁と芋が混ざってまとまった状態なんですね今。でこういう状態になったらまたこう出汁を足していくというような流れになっていきます。さっきの混ぜるときにあんまり一生懸命混ぜすぎるとすごく空気がいっぱい入って上に泡がいっぱい浮いてくるんですね。ですのでこういうその今あんまりない状態ですけれども、こういう状態にしておくのがやっぱりいいですね。そうですね、じゃあ麦飯ですね。やっぱ普通の白飯だけのものよりも若干あれなんですか、こうポロポロ感があるんですか。ありますね。麦自体がやっぱりちょっと存在感がありますので、うちの米も元々はそのコシヒカリを使ってたんですけれども、今私は朝日米っていう岡山の米を使ってます。これはその米自体もすごいちょっと大粒で存在感がありますし、どちらかというとちょっと前の米っていうか昔の米なんです。
ちょうど今はこれは麦3に対して米7という割合で炊いておりますけれども、もともとは麦 100% だったんでしょうけども、米の割合がだんだん増えてきて、今私はこれぐらいのこう分量が適切なんじゃないかなというふうに思ってます。あんまり麦が多すぎてもちょっとやっぱりどうしても違和感がありますし、米が多すぎるとなんとなく麦ご飯という感じでなくなりますので、この7対3ぐらいの割合がいいんじゃないかなと思います。まず鮎を氷で締めまして、少し動きを止めておきます。そして鱗をですね、ずっと尻尾の方から取っていきます。かなり細かい鱗がたくさんついてるんでですね、これが鱗になります。そして反対側にしてですね、同じようにを切り取りまして、この辺にですね、背びれとか腹びれとかがついてます。それも切り落としていきます。背びれ腹びれを切り落として、で内臓を取り出します。内臓、これ苦玉でして、これ潰してしまうとすごくこう色もついてしまって、なおかつすごく苦いですので、身が美味しくないんで、これは潰さないように取り除きます。背越しの場合は、筒状に切っていきますので、お腹を裂いて水洗いをするんではなくて、こういった竹串とかでですね、内臓をきれいに掃除をしていきます。でこの時にこの背中の方にある血合いとかもですね、一緒にこうこすって取り除いていきます。で腹骨のあたりにある黒い皮であったりとかですね、血合いの部分っていうのもこの時に一緒に取り除いていきます。で今ちょっとお尻の方にちょっと貫通させてですね、こちらから水を入れてこうすることによって内臓が出てまいりますんでですね、これである程度中がきれいになったと思いますので、この状態で水洗いは終えておきます。頭の方もですね、飾りで使うので、こういった血とかをきちっと取ってですね、きれいに洗っておきます。はい、こちらで一応下処理は終わりですので、これから切っていきます。ではここから背越しにしていきます。お腹を向こうに、背中を手前にして、背中越しに切るから背越しというんだと思いますけれども、こっちから順番に切っていきます。骨ごとですね、これは切っていきます。だんだん細くなってくるんで、少しずつこう斜めにしてですね、はい、でこれぐらい尻尾を残しておきます。こんな感じにいたしまして、これを洗いにかけていきます。ではですね、これを背越しにを洗いにかけていこうと思います。鮎はこうしてこう皮付きでですね、食べることによってすごく香りが残って立つんですね。ですので洗いにするときもあんまり長くやってしまうと香りとかも全部出てしまいますので、ほどほどのところで止めます。さっとですね、余計なこう生臭さとかですね、そういったものをさっと洗い流すというぐらいの感覚でいいかと思います。余計な水分を取ってですね、ここで綺麗な身と端っこの方とっていうのをちょっと分けます。盛り付けの時にですね、その方が、いいですのでですね、例えば綺麗な身でできるだけ大きなところっていうのを10枚で、それ以外の端っこのところっていうのをまとめておきます。
ではこんな感じでこれを盛り付けをしていきます。クラッシュアイスを入れた氷鉢に盛り付けをしていきます。こちら鮎の背越しでございます。ではかきまして、いただきますとろろと麦飯のバランスがすごく絶妙 で、青のりが口の中に香りが広がってすごく美味しいです。米と麦がその違和感なく、はい、とろろを絡めて食べられるような感じでこう考えてあるんだけれども、その辺ってのはどう？もうズルズルっていけるようなもうそれぐらい綺麗に食べれます、うん、あ、本当に、はい、過去は雷三陽でありましたりとか、夏目漱石、正岡子規や高浜虚子、たくさんの有名な文豪の方とかも来られている中でですね、今回こちらの北大路魯山人が書いた時空になります。ちょうど18代目当主私のひいじいさんの時ですけれども、その還暦のお祝いに魯山人が持ってきてくれたものなんですけども、書いてありますのがとろろ屋の主粘って60年、平八繁盛子孫万歳魯山人と書いてあります。魯ってこう一番最後下にカタカナで書いてあるんですけどもですね、これが魯山人の顔というかサインですね。もともとはその、お使いに来てたという感じですね。ちょうどこの高野川の向こうに松ヶ崎という土地がある、あるんですけどもですね、地域が、そこに内気清兵衛さんという豪商の方が住んでおられました。その内気清兵衛さんの書生として入ったのが魯山人でございまして、いろんな料理屋さん行ってちょっと今晩のおかずであったりとか、お客さんのおかず料理を持ってきてくれとかですね、そういうことでこういろんなこうお使いをしがてら厨房に出入りをしてたというところから、すごくだんだん食に興味を持っていってですね、そして料理もそして器もということで東京の星ヶ丘茶寮というようなものをこう開いていくという流れになっていったようでございますね。こちらの座敷ですけれどもですね、昭和初期の建物ではあるんですけれども、すごくそのいろんな木材材木であったりとかですね、いろんな工夫がされて作られた座敷になっています。棟梁がすごく遊び心があったのかですね、これ床柱なんですけれども、これ自然のコブなんです。柱自体はこれ北山杉なんですけどもですね、こんなコブがあるものを床柱に持ってくるって普通はなかなか考えにくいんですけども、こういうのを持ってこられたりとかですね、ここ上は船底型の天井になってるんですけども、この4本の長い大きな栗の木で吊られてる吊り天井ですね、船底型の吊り天井になってます。そこにですね、こうして本当に細かく桜と、そして、杉とで栗と、後ろには杉板と杉皮とですね、全部交互にこうしてこう貼り付けてあるんですね。なかなかこれだけのこう同じようなこう太さのものを揃えてこれだけのことをしようと思ったら相当難しいということを言われておりましてですね、そういうことが
昔の材料の中でされてたのかなという、よくこう集められたなというのはやっぱあると思いますし、でこれなんかこう船のちょうどこう貝をですね、そこに入れてこう使う部分なんですけども、まあ、船底型の天井だからこんなのをこう持ってきたのかなと言ってですね、全体通してすごく本当にこうユニークな材木の使い方をしてますし、素材を集めてこういった座敷を作る、まあ、これはすき家作りなんですけれども、まあ、その時の棟梁もそうですし、うちのその17代目当主ですね、17代目当主もやっぱりこう結構遊び心があったのかなというように思います。うちの座敷っていうのはですね、全てこう川と庭に面しておりまして、まあ東側はずっとこう庭なんですけれども、こちらの西側高野川という川が流れております。でこれはちょうど鴨川の上流になりまして、出町柳というところから鴨川が高野川と鴨川、まあ、漢字が違うんですけど違う鴨川っていう上賀茂神社の方に行く川と、そしてこの高野川っていう八瀬の方に行く川とに分かれております。これはその高野川なんですけどもですね、ちょうど本当にこう川の流れや音も聞けてですね、水も割とこの辺は綺麗でございますんで、庭のまもみじと相まってですね、すごくこう自然味豊かな景色となっております。創業はですね天正年間安土桃山時代でございます。ちょうど目の前に通っております川端通りという通りですけれども、もともとは若狭街道とか鯖街道といった街道じゃのになっておりました。その街道茶屋として発祥したのが、ちょうど今から440年ほど前になります。今は料理屋として、させていただいております。日本海で採れた具地甘鯛を使ったものであったりとか、琵琶湖や川で採れる川魚川魚を使った料理なんかをやっております。日々の活動の中で私日本料理アカデミーでは地域食育委員会というところに属しております。そこで、まあ、食育活動を中心に、行っておりわけですけれども、小学校とかですね、まあ中学高校大学もそうなんですけども、一番中心なのは小学生ですに向けて、出汁の美味しさであったりとか日本料理の良さ、日本料理というものを体験してもらおうということでですね、授業を我々のメンバーで行っております。各学校に回ってですね、昆布出汁であったりとか一番出汁、そしてまあ炊事と言われたもの、そういったものを試飲してもらいながらですね、五感で味わう、そして日本料理の素晴らしさというものを感じてもらおうと、そんな活動をいたしております。